今韓国音楽界で最も成功を収めた日本人の一人。今年の K-POP ガールズグループの中でブラックピンク、TWICE を抑え注目度ランキングで1位。韓国で今最も影響力を持つIVE。2021年にデビューし、翌年日本上陸するや否や『紅白歌合戦』に即出場。すぐ紅白。見たこの紅白見てたわ。さらに日本のフェスに参加すると観客殺到で入場規制。東京ドーム公演も即完売。2日間でおよそ10万人を動員。世界を熱狂させる6人組 K-POP アイドル。その唯一の日本人メンバーレイとリモート中継。よろしくお願いします。こんにちは。IVEのレイさん、今どちらにいらっしゃるんですか？はい、今韓国のソウルにいます。韓国からすごい。どこ景色がね、天気悪そうですね。そうなんですよ。今ちょうど雨が降ってきちゃって、私の後ろにはソウルタワーとかハンガンが見えるんですけど、橋がありますね。はい、ちょっと曇っちゃっててよく見えなくて。いやでもすごいとこですね。柏木さんずっと中継見た後に可愛い可愛いって言い続けてますけど。IVE、そしてレイさんはやっぱりもう群を抜いて。本当に今一番注目されているグループで、もうメンバー全員がセンター級、もう大スター、もう全員が主役級の、ハートされてる。ハートしてる。うるせえ。力が入りすぎてて、なかなか。自分もそこまでゴリゴリのアイドルでもそうなるもんなの。全然もうレベチレベチ。 AKB とはレベチ。澤部はどうですかIVE。だからうちのなんか小学生の子供もだからポケモンの曲ね。レイさん、ウィルってポケモンの曲やって、それでもうめっちゃ歌ってましたうちの子たちも。嬉しいです。好きです。キンパみたいな顔して何言うとんねんほんまに。どこがキンパみたいな顔してるの。確かに。さあ笑ってる。愛知県名古屋市出身のレイ。K-POP 好きな母の影響でアイドルを夢見るようになり、14歳の時日本で行われた K-POP オーディションで9000人の中から選ばれ、翌月には練習生として単身韓国へと渡った。14歳で？翌月でなんだ。しかし当時中学3年生のレイは韓国語も話せず、歌もダンスも未経験。レイ뒤로 가。앞으로レイや。そんな少女が3年後、これ印象的ですよね。IVEとしてデビュー。韓国の音楽賞を総なめにし、今や世界チャートを席巻している。その成功の裏には、娘が SOS を送ってきた時にはそれに真摯に応えると、素晴らしい対応の仕方じゃないでしょうかね。林修もうなった子供の才能を伸ばす親の向き合い方があった。ね、受かった次の月にはもう行ってるってことですもんね。そうですね。もうお母さんも14歳で韓国行くっていうのはもう反対せずにすぐ。最初はやっぱり反対、すごい反対して。あ、そうなんだ。でもすごいこんな素敵なチャンスって二度とないかもしれないじゃないですか。なので本当にお願い、1回だけお願いしますって毎日なんか私がならなきゃいけない理由とかをすごいお母さんに説明したりして。プレゼンして。もしミキティさんご自身のお子さんが14歳で海外に行きたいんだよねって相談してきたらどうします？いや、こんなに毎
ちお願いするぐらい行きたいって言われたらやっぱり行かしてあげたいなっていう気持ちはすごくわかりますね。お母さんの気持ち止められないと思う。だってその経験は私が与えてあげられないですもんね。確かに。確かに。デビューするまでに一番辛かったことは何ですか？やっぱり家族と離れて暮らすことが一番辛かったですね。そうだよね。コロナの時期とすごい被ってて、みんながお家に帰れる時に一人ですごい韓国のその合宿所でいたりしたのですごい寂しかったです。あ、そっか、日本に帰れなかった。電話とかですか？じゃあもう毎日。ごめんなさい。もう変な質問してないですよ。小杉さんのせいでキンパが喋ってるってなっちゃってるじゃん。気持ち悪い日本のキンパが喋ってんだけどって。あ、質問が何でしたっけ？ごめんなさい。まあ大丈夫です。14歳から17歳の辛い練習生時代を支えたのがIVEメンバーとの共同生活。その当時の部屋がこちら。あ、すごい。これは多分出さない方がいいかな。多分序列が生まれちゃってるじゃん。なんかね。ユージン、ウォニョン、リズが個室はまずいよね。出したらこれ大丈夫？これレイさんなぜこうなってるんですか？あ、これは実は秘密なんですけど。大丈夫出しちゃって。しっかりとスーモみたいに出てますよ完スーモみたいな。スーモだよ。性格を一番優先した部屋割りになってて、一人で過ごすのを好きなメンバーたちは一人部屋を使って、でちょっと一緒にいたいなっていうメンバーたちは3人で使ってました。当時の3人部屋の様子はこんな感じだったらしいです。楽屋じゃん。大部屋だよ。ちょっと待ってください。漫画喫茶の仕切り甘いですけどだいぶ韓国のアイドルの方はもうこの共同生活っていうのはもう決まりというか当たり前なんですか？結構多いと思うんですけど、やっぱりスケジュールとかは団体で動くしかないので、一緒に住んでた方が全部やりやすくて、多分ほぼ全部のグループが団体生活してると思います。その韓国に14歳で行って下積みっていうのは具体的にどういうことをしてたんですか？やっぱりアイドルになるためにダンスと歌の練習も毎日欠かさずしながら、韓国語の勉強もしたり、あと表情の練習とか、TikTok のレッスンとか本当にすごいいっぱいあって。TikTok レッスンってどういう内容なの？この曲の TikTok を一人ずつ撮ってきてって宿題が出されて、緊張するそれ。それを提出して一番うまくできた子がなんかちょっと商品もらえるみたいな。それゲーム感覚で。レースっぽい感じ。それをそのオーディションに合格した2018年ぐらいの時期にやってたってこと？はい、そうですね。その時まだ流行ってなかったんですけど、そういう TikTok が。先見の明がやっぱり。やっぱりそのおかげで今すごい撮るようになってるので、つながってるんだなって思いました。いや俺がめちゃめちゃ驚いたのは、その韓国のアイドルの方々と歌番組で共演した時にコラボで TikTok 撮るんですよ。でそれを撮るスタッフさんの方も韓国の方みんなワークがうまいの。よく見るね。そうみんななんかもう俺より踊ってる時ある。映ってないのに。なんかみたいなダダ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 ンダンっていうのもう全部打ってくださいみたいな。そうか。もはや俺のこと見てない。14歳で親元を離れ韓国で下積み生活を送っていたIVEのレイ。そんな彼女を待ち受けていた厳しすぎる試練とは？月1に月末にその月末評価っていうテストがあって、評価される。一人で歌とかラップとか踊る評価と、その練習生全体の中でチームを組んで、そのみんなで団体でダンスを披露するっていうテストがあって、その順位とか評価されるので、ちょっと結果悪かったらどうかだったりするんですか？確かに低い人はどう？次も同じ結果だったら
お別れの形になるかもしれないから結構深刻な感じに言われて、はい、怖いです。やっぱり韓国の場合にはもうデビューした時にある程度完成しているものが求められるっていうそういうカルチャーがあるような気がしますね。日本の場合にはちょっと最初いまいちでもファンも一緒に俺が育てたみたいな思いで追っかけてく人たちがいて、その違いもあってそういう厳しい試練を超えていい形にしてデビューするっていうことじゃないんでしょうかね。辛い時とか帰ろうと思ったことないのかなっていうふうに思うんですけど、やっぱりお母さんの存在が私にとってすごい大きかったですね。最初は辛くてもう毎日練習が終わるたびにお母さんに泣きながら電話してました。お母さんの気持ちも思うと結構辛いよね。そんなもう迎えに行っちゃうわ、そんな電話かかってきてたら。お母さんはいつでも電話するたびにいつでも帰ってきていいよってすごい言ってくれたんですけど、それ言われるとでも帰れないっていうことね。そうなん、逆に帰りたくなくなるので、お母さんがすごい私のことを考えて言ってくれてたんだなってすごい思います。ママがすげえ。すごい。14歳で韓国へ渡ったレイを見守ってきたお母さんが当時の胸の内を初めて明かしてくれた。正直に申しますと、毎日娘のことが大変心配で胸が痛む思いもございました。しかし娘の気持ちをすべて受け入れながら前向きで明るい気持ちで過ごせるよう会話には努めてまいりました。そうだよね。また娘には韓国での生活リズムがありますので、私からは極力連絡を控え、その代わりに娘にはいつでも気軽に連絡してほしいと伝えておりました。私は毎晩携帯電話を手に握りしめながら眠る日々でございました。やっぱりうるうるしちゃいますね。すごい大変な時にお母さんに辛いってことを全部私言っちゃってたので、どれだけ日本で離れてる間すごい心配してくれたのかよく伝わってきて、これからたくさん恩返ししたいなって思ってます。素晴らしい。たくさんしてきてますよ。素晴らしい対応の仕方じゃないでしょうかね。自分の方からは働きかけないで、でも娘が SOS を送ってきた時にはそれに真摯に応えると。ただ一方で全部隠さず相談してくれてるなっていう安心した部分もあったとは思います。確かにそうかもしれない。確かに。そこで相談もしないで大丈夫って言われたらまた違った不安を抱えた可能性もありますけど、そこはとってもいい親子関係があったのかなと思いますね。手を離すこともまた親の愛。夢を信じて遠くから見守る。その覚悟が今も娘を支えている。そして成長した姿を見せることが母への何よりの恩返し。その思いを届ける舞台が今年6月の東京ドーム。ファンの皆さんも目を離せないようなパフォーマンスを準備しています。ありがとうございます。あとキンパに会いたいです。行くね、ドームにキンパの差し入れね。初耳学は TVer で配信中。お気に入り登録もお願いします。